全てが最高の時間さ。そしてみんなと一緒にそんな思い出を作ってきた今、このハピエストな瞬間を迎えることができた。皆さんの大切な思い出は新たな夢へとつながっていき、その先にはきっと想像を超える世界が待っていますね。ラッピー、ドキドキする冒険がいっぱいの楽しい世界。素晴らしいねラッピー、ドキドキいっぱい楽しみだね。皆さんのさまざまな思いを込めて新たな夢へ向かいましょう。みんなも一緒に。そう、かつてない夢の始まりを祝うハピーストでしょ。さあここからは全員で盛り上がっていこう。みんな右手を高く上げて、こっちに向かって大きく手を振ってくださああこっち側のみんなもうやってくれてるね。ありがとう。い。こっちのみんなも振ってくれてるわ。いいね、very good。まずは曲に合わせて手を横に振ってみましょう。右からいくよ。ワン、ツー、スリー、ゴー。さあもっと元気よく。恥ずかしがらずに。あら、ほらみんな、もっと乗ってきて。一緒に行くよ。ハートに火をつけてアップ盛り上げるんだ。ここにいる全員でもう一回やってみよう。さあ行きますよ。 Are you ready? One, two, three, go! そうです。その調子。心を一つに。35年分の笑顔で。一緒にお祝いをしましょう。 Very good! 最高ね。Nice! みんなその調子。肉もみもみんな一つに。次は手を前後に振って。ハンカチやタオルを持っても OK! Here we go! 楽しいわね。その調子だよみんな。こぎらそう。果てしなく続く未来へ。手をぐるぐる回していくよ。さあ今日風にして飛ばしましょう。あとすぐ。最後は両手を横に振って。声も出そう。One, two, three, go! ハハハハ。